アガルタっていう遠い場所から僕は来たんだ。アガルタ、外国？どうしても見たいものとどうしても会いたかった人がいたから。でももう思い残すことは何もない。何？アスナ、その子は亡くなったのよ。シュンくん！あいつはもういない。起きたことは全て忘れろ。アガルタには失われた神々の英知が未だ残され、あらゆる願いが叶う場所があるという。死者の復活さえも。先生、私も行きます。さよなら。君を好きになった時が始まって。ごめんなさいね、あなた。もう遅い。代償は支払ってしまった。アガルタに居場所を失うぞ。居場所など元よりない。なんだ、子供じゃない。お前だって子供だろ。行こう、アスナ。さよならを知るための旅だ。